さて、6時50分ぐらいに大宮駅を出てから約5時間で新潟県の長岡市にやってくることができました。まあ、ちなみに今トークをしているのは、なんでソフトボールだったかな、女子ソフトボールのトークですね。そしてお昼ご飯はこちらフレンドですね、長岡の駅のビルの中にあるやつです。ここの名物はイタリアン、ソース焼きそばの上に、ミートソースがかかってるやつですね。でこのフレンドなんですけれども、ソフトクリーム150円で結構安かったんですよね。一応イタリアンといったらフレンドか三日月あたりがポピュラーなんですけれども、今回はフレンドです。長岡から新潟っていうのは結構同じ県内ではあるんですけれども、やはり距離としては長いものですね。長岡から新潟で新幹線に乗るっていうのもなかなかいいことだと思いますね。奥にあるのがちょうど上越新幹線。長岡新潟新幹線に乗ったらどのぐらいなんですかね。でも2、30分ぐらいで着いちゃうんでしょうね多分。ただ今回このように普通列車に乗ると、1時間10分という所要時間がかかりますね。普通列車で1時間10分だったらもう新幹線だったらもう20分ぐらいで着いちゃうんじゃないかなというふうに思いますけれども。そしてですね、この長岡から出る新潟駅の普通列車がなかなか混んでたんですよね。このように立って移動することになってしまいました。でスピードとしてはですね、だいたい100キロぐらいは出てましたね。結構普通列車としては早めなのかなというような印象ですね。一応これはですね、スピードメーターのアプリですね。さて、やはり米どころ新潟ということなのでしょうかね。やはり、大小様々な田んぼがですね、水田が広がっていたような印象ですね。やはり、こういった田んぼを見ていると、東京からですね、少しずつ、非日常的な郊外にやってきたんだなというふうに思いますね。新潟の段階で郊外に来たなっていうのはちょっと遅いような気もしますが、さてそろそろ新潟に到着する頃ですかね。全然違いましたねそう、やっぱり新潟まで意外と遠いんですよね。本当全然まだですね、さつきの駅を出発したところですね。一応本日のテーマとしては、新潟県や山形県の美味しいもの、とにかく庄内地方の美味しいものを食べようというような、そういったコンセプトのもとでやっていますので、一応先ほど長岡で、長岡はちょっと庄内じゃないんですけれども、フレンドで、イタリアンを食べたので、とりあえずもっともっと新潟グルメをたくさん食べるのが今日のですね、目的ですから、新潟ではですね、たくさんの美味しいものを食べる予定ではありますね。で、本日食べるグルメのコンセプトとしては、とにかくですね、安さがとにかく売りなのかなというような印象の、そういったグルメが多いですね。そして美味しい。さて、そのようなグルメがたくさんある新潟駅に到着。新潟駅はただいま改修工事中ですので、こんな感じで全貌は全然見えません。バスはたくさん止まっていますか。やはり大都市の新潟ですから人通りはめちゃくちゃ多いですね。さて、我々はですね、とりあえず今向かっているのがバンダイシティバスセンターですね。なんでバスに乗るわけでもないのにバスセンターに行くんだっていうような話もあるかもしれませんが、知ってる人は知ってると思いますが、ここにはですね、非常に美味しいカレーがあることで有名です。アメトークなんかでも以前紹介されたことがあるわけですけれども、以前からこのカレーすごい食べてみたかったので、この回に、新潟に来ることができたので、じゃあカレー食べてみようってことでカレーを食べに来たというような感じです。
思ってたよりなんかバスセンター綺麗でしたね。そしてあちらがカレーで有名なバンダイそば、そしてこちらがですねバスセンターのカレー、有名なやつですね。確かこれは大盛り、いや普通盛りだったかな。で、480円だったかな、確か。で、これ食べたんですけれども、思ってたよりもスパイシーな感じだったんですよね。で、スパイシーでありながらもちゃんとコクがあって美味しい。そういった感じですね。確かここ、ラーメンのスープ使ってたんじゃなかったかなと思いますね、だしに。うん。こちらがですね、新潟市内の無料の展望台ですね。無料なのでなかなか学生の方とかもね、ちらほらいたような感じでした。無料とはいえ結構高い展望台でして、結構ですねこういった案内とかもちゃんと備えられているわけです。あの真下にあるのがバンダイ橋かな。本当に高い展望台ですよね。ほら、後で行こうか。で移動しまして、でこちらの方を見ていくと、まあ、日本海が見えてくるというような感じですね。日本海とそれに注ぐ、信濃川かな、信濃川。やっぱ新潟は海近いよ、それは。そしてこちらが信濃川と、あとはこの橋の名前知らんな、うん、知りません、うん、そしてですねこの展望台の あるところではですね、今なんかこういったイベントをされているようで、まあ今回は時間なかったのでやってないんですけれども、まあちょっと面白そうだなって感じがしましたね。そしてこちらですね。こちらがですね、新潟の有名なバンダイ橋ですね。バンダイシティバスセンターのバンダイですね。ランドマークの割にはあんまり車の通りは今日は多くはなかった感じでした。うわ、ふわっつこのエレベーター嫌い。うちの母親死んじゃう。スカイツリーのエレベーターよりも早いかも。あ、じゃあそれこそな。あ、でもふわっ浮遊感はこっちの上だ。ふわっと行きます。7階です。ドアが開きます。あそこほら。2階になります。26日だから。初動が早い。ドアが開きます。いっぱいいるの、暗く、やっぱり。たまに。わかる。だったらさ、どこだったの。早い。どこでもどうか。どこでも。もう、今は歩きたくなかった。そうだよ。そして新潟駅に戻りまして、新潟県のポンシュ館の、住口角打ちだったかちょっと忘れたんですけれども、ここで塩むすび買いましたね。150円ぐらいしましたけれども、結構やっぱり米どころ美味しかったです。そしてこちらが雪色ソーダ。なんか変わった味しましたね。美味しかったですよ。さて、こちらはですね、北新線の村上行き。そこまでギリギリに、発車ギリギリに来たわけではないんですけれども、乗客はかなりいました。あんまり座れそうにない。一応ですね、白新線は柴田まで。でありまして、柴田からは羽越本線に入っていきますね。羽越本線で、一応ですね、羽越本線は本日の目的地、まあ、一応先に言っておくと秋田なんですけれども、まあ、秋田まで続いている羽越本線にこれからずっといられていくというわけです。もう夜、先に言っておくと23時ぐらいまで羽越本線にいられていく予定です。
そして電車は村上駅に到着。まだ新潟県を出れてはいません。向かい側にいるですね、山形県の酒田駅に乗りまして、新潟県をようやく脱出できるというような感じです。ちなみにこちら対向に止まっているこの車両は電気式機動車らしいですね。まあ、電車っぽい感じの機動車というような、まあ、そんな感じの認識ですね。この電気式機動車はですね、東北地方で最近多く導入されているので、この旅ではこの先たくさん乗っていくことでしょう。一応この村上はですね、鮭が有名らしいんですけれども、まあ鮭をですね、こうゆったり堪能することもなく、あっさりと村上駅を出発いたします。で、この村上行きなんですけれども、一応この電車自体は確か2通が始発だったのかな。で、村上に到着するのが16時23だったんですけれども、そこからなんと48分も停車してくれて、我々が先ほど乗っていた村上行きと接続をですね、わざわざ取ってくれたという非常に優しい電車です。にもかかわらず、あんまり乗客はいなかったかなというような印象ですね。あんまりじゃないですね、全くいなかったですね。そして列車は越後神川の駅に到着。もうなんか越後と呼ばれるような駅はもうほとんど過ぎてしまったのではないかなというふうに思いますね。越後伊沢とかからスタートしまして、まあ、ここまでよく進んできたかなというような感じです。だいたい今日は、新潟にだいたい9時間ぐらいは滞在したのではないでしょうか。列車はこの度初めての日本海の真横を通過していきます。羽越本線はやっぱりこの日本海を望む景色、こちらがやはり素晴らしいものですね。で、全然ですね、乗客の方がいらっしゃらないので、このように初めての電気式機動車ですから、車内の点ですね、探検をしてみようかなというふうに思いますね。いや、本当に乗客の方全然いなかったんですよ。で、まずはこちらですね、整理券。まあ、やはりスイカとかないゾーンもありますのでね。そしてこちらが自動の、まあ、要は開けると閉めるのボタン、ドアのボタンですね。一応この車両は2両編成で、まあ、この唯一の、まあ、列車のですね、接合部を通りまして、こちらがトイレですね。で、このトイレめちゃくちゃ奥行き広いですよ。なんか細長い感じですよね。まあ、でも細長い言ってもまあ十分、まあ幅も十分ですよね。うん、本当に奥行きが長かった。このようにロックをかけてみたんですけれども、なんかちょっと不安になったので、このロックもかけます。ダブルロックですね。そしてですね、日本海に沈む夕日、まあ、まだですね、で時間としてはまだ18時半とか、まあ、そのぐらいなんですけれども、まあ、やはり日は傾いてきますので、このように日本海に臨む夕日を眺めることができました。日本海に臨むじゃないですね、沈むですね。おじいちゃんトークしてる、なんかめちゃくちゃおじいちゃんトークしておる。さて、鶴岡駅で途中下車をします。鶴岡駅でなんで途中下車をするのかというと、晩ご飯を食べるためです。まあ酒田で食べてもいいとは思うんですけれども、まあ、ちょっと酒田に降りた時点でなんかお店いっぱい閉まってしまったらなんか嫌だなということで、まあ、あえて鶴岡で降りることにしました。まあ一定上何も問題はありません。で、鶴岡の駅前にはこのようにですね、フードエバーっていう、まあその庄内地方の食文化をですね、いろいろと食べたりとか見たりとかすることで体感できるような、そういった施設があったりしますね。なんですけれども、なんか
まあ、なんとか晩ご飯にありつくことができました。ただなんとですね、このステーキのお店しかやってなかったんですね、フードコート。てかお店、飲食店自体がここしかやってなかったんですよね。ただこのステーキ自体はめちゃくちゃ美味しかったですよね。だいたい1700円ぐらいしたかな。ステーキも美味しかったんですけど、とにかく野菜がうまかったなというような印象ですね。うん、野菜がですね本当に甘くて、なんか新鮮で、やっぱりさすが庄内というような感じなんですかね。奥にあるのはオムレツかな、スパニッシュオムレツみたいなやつですね。一度鶴岡で降りましたので、まあ当初の電車の目的地であった酒田を目指して、まあ、ひたすら北上を続けていきます。外はもう完全に真っ暗でしたね。酒田を降りまして、で一応ですね、次の秋田駅まではだいたい22、3分ぐらいの待ち合わせ時間がありましたね。で一応酒田に到着しました。酒田はですね、まあ、庄内地方の本当中心オブ中心といったところなのかなというふうには思いますね。あれは確かですね、鶴岡にバックする普通列車、鶴岡行きじゃなかったかな、ピントが全然合わないな。そうですね、鶴岡行きだったんじゃないでしょうかね。時間が20分ぐらいあったので、ちょっと酒田の駅前をちょっと眺めてみようかなというふうに思います。まあ、散策はしなかったんですけれども、なんかね、撮るたび撮るたび、なんかすごい見る人見てくるよね。まあ軽く散策はしたかな。まあそれを済ませまして、この羽越本線秋田駅に乗車しますね。いや、このですね、閉めるボタンの音とこの車体を見ると、本当に東北に来たなっていうような、そういった実感に浸ることができます。いや、もう外はもう完全に真っ暗ですね。もう真っ暗なんで、なんか特にこう車窓について説明したりとかすることもできないですね。リポートをすることもできない。なのでですね、もう秋田まではもう巻きで行っちゃいます。はい、もう秋田着いちゃいました。はい、奥にいるのは、まあ、6時台の始発のですね、小町号ですね。小町号の秋田駅じゃないですね、東京駅ですね。まあ、明日の始発、まあ、明日の始発に備えて、まあ、今は一旦、秋田駅のところで、まあ、休めているというような感じです。以前秋田に来た時は完全に日中だったんですけれども、本日は結構な夜です。23時ですからね。もう秋田の夜って、もう一応こんな感じなんですけれども、やはり明かりがついてるところはやはり少ないものですね。まあ今のその情勢とかにも問題はあるとは思うんですけれども。そして本日泊まるのはこちらのホテル。一応ですね、ツインを抑えましたね。1泊2名1室1人3410円でしたね。3410円だったんですけれども、まあ割といい部屋だったんじゃないかなというふうに思いますね。この部屋で、まあ、しっかりと睡眠をとって明日に備えます。おやすみなさい。